突如アローラ地方に出現した異界の穴。その異界の穴はウルトラホールと言われ、ウルトラホールの先には未知の世界ウルトラスペースが広がっています。今回はウルトラスペースの先にいるウルトラビースト、こちらは一体どういうものなのか、そして現在ではポケモンに溶け込んでしまっているウルトラビーストがいるとかいないとか、その辺をお話ししていきましょう。オンジャス、どうもサオでございます。今回はちょっとウルトラサンムーンの話をしていきましょう。え、サンムーン強化期間ってこと？いや、これは単発でやりたいからやっているだけです。いずれ強化期間もやっていきたいため、今回は軽めに触れていきます。今回はどんな気持ち悪い話をするんですかね。今回はウルトラビーストの定義についてお話ししていきます。ウルトラビーストの定義って聞くとみんないろんなことを思い浮かべると思うんですが、まあウルトラビーストなるものはポケモン世界には存在してるんですけど、定義が曖昧すぎて、じゃあウルトラビーストって何みたいな話になります。まあいいや、とりあえず聞いてみよう。それではウルトラビーストのお話をしていきます。ウルトラビーストってどんな存在なんでしょうか。まあ、ここで定義を話してしまうと、この動画が終わってしまうんで、まず全体的なお話として、ウルトラビーストはウルトラスペースの先にいる、まあ、未知のポケモン、そんな異質なポケモンになっています。またウルトラビーストの外面的なイメージで話していくと、こちらはアローラ地方で話題になっている未知のポケモンたちです。ウルトラビーストは強大な力を持ち、人とポケモンたちにとって脅威になりうる、そして恐ろしいものだと伝えられています。こちらのウルトラビースト、まあ単純に言うんであれば未確認のポケモンたちなわけですね。ただこの未確認のポケモンたち、ポケモンって実際はフレンドリーなポケモンたちも多いじゃないですか。まあ、なのでウルトラビーストも一応ポケモンというカテゴリーには含まれてるわけですね。なのでエーテル財団はウルトラビーストを完全な危険物とみなすわけではなく、まあ、友好関係も築けると考えているんでしょうか。ウルトラビーストの保護を目的として活動しています。まあ、なので変な世界からやってきただけでウルトラビーストも友好関係を築ける、そんなポケモンの一種類なのかもしれませんというところで、そんなウルトラビーストをささっと見ていきましょう。それではまずは UB01 パラサイト、ね、こちらがウツロイドですね。英語名では強制っていう名前がついています。続きまして UB02 エクスパンションマッシブーンですね。英語版のコードネームは吸収、まあ、蚊がモチーフっていうところ で UB02 ビューティー、こちらゴキブリがモチーフになっているんですけれども、そこがビューティーっていうねコードネームを付けられているのが非常におしゃれかなって思います。英語版でもビューティーです。続きまして UB03 ライトニング、こちらは電線がモチーフになっているポケモンかな、電樹木ですね。英語版のコードネームもライトニングです。UB04 スラッシュカミツルギです。英語版ではブレイド、刃という名前がついています。 UB04 ブラスター、鉄火具屋です。こちらも英語版ではブラスターっていう名前がついています。で UB05 グラトニー暴食でございます。こちらは悪事キング、英語版のコードネームは大食いで、 UB06 スティッキー、こちらベベノムでございます。英語版のコードネームは接着剤、これは毒液が粘着性があるものなのでこういう名前がついています。で UB06 スティンガー、こちらはアーゴヨンです。英語版のコードネームもスティンガー、追加枠ですね。 UB07 バースト、ズガドーンでございます。英語版もバーストです。で、UB07 レイ、英語版のコードネームは組み立てという意味です。はい、ここまでが、まあ、完全に UB と定義されているものになります。表面上だけを見ると、まあ、全体通して見ると非常に異質なものがモチーフになっているがまず定義になるのかなというところでもあります。まあ、ただクラゲだったりとか蚊だったりとか、まあ、ゴキブリだったりとか、まあ、そこまで異質でもないのかなっていうこの UB のふわふわ感はここでもお分かりいただけたかなって思います。それでは、UB の定義を何個か言っていきましょう。でそれはね全部崩せます、ちなみに。はい、まずは UB の定義なんですが、ウルトラボールでの捕獲率が上がる、まあ、正確に言うとモンスターボールから5倍かな、でモンスターボールが 0.5 になるって感じですね。通常が1だと換算すると、なのでウルトラボールで捕獲率が上がることが UB の定義なのか、ゲーム上でウルトラビーストであると定義されているポケモンは他にも存在するんです。コードネームはついてないんですけど、まあ、UB3 ですよね。
それがソルガレオでございます。で UB ムーンだったとすると、まあ、ルナアーラ、こちらはですねもうゲームの上でウルトラビーストだと、仮定されております。彼らにも捕獲イベントは存在するんですが、まあ、なんとモンスターボールの捕獲率は1、ウルトラボールでは捕まえにくい。なのでこの人たちはウルトラビーストと、言われているのにウルトラボールの捕獲率は低いと、まあ、なのでウルトラボールで捕獲しやすいっていうのはウルトラビーストの定義には当てはまらなくなってきます。ちなみになんでウルトラボールでウルトラビーストを捕まえやすいかっていうと、これは逆なんですよね。モンスターボールがウルトラビーストに対してポケモンだと認識できないと捕獲率が下がるんだそうです。まあ、なのでモンスターボール次第みたいなところですね。モンスターボールが俺次第みたいな感じなんですけど、まあ、これもなんかすごい設定ですよね。だって伝説のポケモンってモンスターボールはあこいつポケモンだわって思う捕獲率を一定にしてるわけですよね。続きまして素数に関係している、まあ素数なんて久しぶりに来ましたよね、まあ、特に社会人の方は。これはプライムナンバーって呼ばれるものなんですけど、正の約数が1と自分自身のみであるものが、こちらが素数でございます。まあ、プッチ神父が数えてたやつなんですけど、まあ、これなんですけど、まあ、今回素数の勉強はどうでもよくて、まあ、うちのチャンネル風に言うと素数というものは宇宙の数字なんじゃないか、まあ、非常に未知と関連が深いものなんですね。というのも素数というものは2000年ほど前から発見はされているんですけど、未だに全てが解明されてないんですね。メカニズムがなんか素数すげえなみたいな感じです。宇宙の構造とかにも当てはまるけど、これ誰が考えたものなんで、そういう話になります。なので素数の謎が解かれるとき、神羅万象を説明する万物の理論、創造主による宇宙の設計など全てが明らかになるだろう、そんなことも言われてるわけです。何が言いたいかっていうと未知な数字なわけです。まあ、この未知っていうイメージからウルトラビーストに適用されたのかなって思います。例えば種族値がね、みんな素数になってたりとか、あとはレベリングで覚える技、こちらの、レベルの順番、こちらも素数になっています。待てさすがにこの定義は崩せなくないか。そうなんですけど、アーゴ4の素早さは別に素数じゃないのと、剣盾で覚える技の素数の決まりがなくなりました。微妙な線なんですが、なんでここの数字変えちゃったのとは思いますよね。だからそこまでのこだわりは素数になかったのかもしれません。それでは次に特性がビーストブーストである、こちらはどうでしょうか。簡単に崩せますよね。あの先ほど言ったルナーラとソルガレオがビーストブーストではない。このビーストブーストという特性、どういうメカニズムなのか簡単に解説しますとですね、ウルトラビーストたちは自分たちのいた世界のパワーを、まあ、活用することができるんです。で、これはどういうことなのかっていうと、まあ、Z パワーの原理と似ているみたいなイメージで考えてください。で、ビーストブーストを発動するタイミングなんですが、まあ、特性上ね敵を倒した時っていう話なんですけど、これは、まあ、自己防衛のために使っている、まあ、防衛本能なんですね。まあ、なので、まあ、簡単に言うとひよってるやついるみたいなイメージです。これひよってます。異世界の分子が自分たちの目の前に現れたり、あと異世界に自分たちが行っちゃった上で防衛本能のためにパワーをみなぎらせる状態、設定上のビーストブーストです。なのでビビってなければビーストブースト発動しない可能性ありますよね。だからもともと別の特性があるのかもしれません。以上がゲーム設定上の、UB の定義なんですが、どうでしょうか。あれ UB ってなんだってなっちゃいましたよね。まあ、なので、先ほどのコードネームがついている方たちの、共通項みたいなものを考えていくんですけれども、まあ一つですよね。別空間にいるポケモン、これしか残ってないんです。ただこれも反論できてしまうんです。まあ、これは説ではあるんですが、悪事キング、こちらがいる世界っていうのは自分たちの未来、失敗した世界線なんじゃないか、まあ、ウルトラビルディングなんですけれども、これはハウオリシティの未来の姿なんじゃないかというか、まあ、看板があるんでハウオリシティなんですけど、まあ、なので、別世界でもなくなってきたわけですね。まあ、ただこれを考える上で重要なのが時空間です。レインボーロケット団とかでも出てくるんですけど、主人公がいなくて悪役たちが目的を成し遂げた世界線っていうのが、まあ、確実に存在しているんですね。なので悪事キングもそういった、まあ、主人公がいなかったから荒廃したのかわからないんですけど、未来の別世界線の、まあ、可能性、時空間が別の場所にいるポケモンという形になってきます。それでは最後に公式が打ち出していないウルトラビーストの定義なんですが、これはまあ有名な話ですね。
鳴き声に特殊なエフェクトがかかっているっていうところです。まあこれは公式側が意図したものなので、まあとりあえず聞いていきましょうか。僕はあんま聞こえないんですけど、うーんみたいな音が入ってます。じゃあウツロイドとマッシブーンを聞いていきましょうか。うーんって入ってますね。はい、こちらもウルトラビーストの定義としては結構正しいのかなって思います。この音が入っていない以上ウルトラビーストではないという可能性が非常に濃厚になってしまうんですが、ここを主軸に考えてウルトラビーストっぽいポケモンを、嘘か本当かやっていきましょう。ネクロズマですね。こちらウルトラビーストに近い存在と、ゲーム上でも言われております。そして鳴き声には鳴き声にもちゃんとふーんが入ってます。ただ、ハンサムさんが、こちらはウルトラビーストではないと、定義しているんですが、アニメでは UB ブラックと言われています。そして、まあ、先ほど言った、まあ、微妙な定義なんですけど、技が素数、種族値も素数というところから、まあ、かなりウルトラビーストに近い存在というか、まあ、これはウルトラビーストなんでしょうねという存在になっています。続きましてウルトラビースト説が濃厚なのが無限ダイナ。なぜウルトラビースト説が濃厚なのかっていうと、無限の字を縦にすると8UB8 インフィニティなんじゃないかと。技も8の倍数で覚えます。そして鳴き声はこちら。微妙ですね。聞こえるっていう聞き方もできると思うんですけど、なんか露骨に聞こえすぎではっていうところですよね。うん、まあ隕石に乗って落ちてきている以上出生がわからないですよね。で、隕石は別にこの世界のものではあるので、まあ、そこはウルトラビーストと噛み合ってこないのではないかっていうところです。かつ、まあ、先ほどの技の、8の倍数で覚えるっていう規則性も別にウルトラビーストとは関係するものでもないんですよね。この2つの定義が噛み合うかどうかがかなりシビアだな。ただ一匹それっぽいポケモンを見つけました。それがドータくんです。もちろんポケモン図鑑が全て正しいかはわからないんですが、このドータくん空間に干渉する能力は持っているという伝承があります。異次元の穴を作ってそこから雨を降らした。異次元の穴、あれウルトラホールに干渉できるのか。まあこれ都合よく考えたパターンなんですが、では肝心の鳴き声なんですが聞いていきましょう。かなり近いんですよね。これかなり濃厚なんじゃないかなっていう鳴き声と設定をしているのがドータくんというポケモンです。まあというわけでございました。まあこういう UB 関連のね、まあ、UB 説みたいなところってかなりシビアな問題なんですよね。こういう風に、まあ僕が調べた感じこんな感じかなとは思います。はい、皆様の考えもコメント欄にぜひ書いてみてください。それではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。チャンネル登録をすると、皆様がウルトラビーストになれる確率が 0.845% 上がります。ぜひともチャンネル登録してください。それではご視聴ありがとうございました。